こんにちは。朝6時半です。ちょっと曇ってますね。気温は 1.5 度くらいです。寒いですね。パンパスグラスの葉っぱはほとんど揺れていません。ほぼ無風状態ですね。だんだん東の空がピンク色になってきました。今朝も朝焼けでしょうか。今日は霜も梅雨も降りていないようですね。朝焼けです。だんだんモデルが少なくなってきているので、今日は朝焼け中心の動画になるかもしれませんね。どんどん赤くなってきました。綺麗な色ですね。今日はかなり広範囲にわたって空が赤くなっています。これでマックスでしょうかね。10時半になりました。いいお天気になりましたね。朝焼けだと天気が崩れると言われていますが、半田山も今日は綺麗に見えています。青空が上空に広がっています。アネモネたった一つしか咲かなかったんですが、ずっと咲いてますね。気温は11度になりました。10度以上あって、天気がいいと暖かく感じますね。チャイニーズホーリー、鈴なりに実っています。この分だとクリスマスまで持ちそうですね。大紫式部、野鳥目線で言うとだんだん美味しそうになってきました。目もだいぶしっかりしてきましたね。房咲きの芳香水仙ペーパーホワイトです。冬になるとどんよりした空の日が多いんですけども、今日は気持ちいい空ですね。日本水仙も少しずつ少しずつ咲いてきています。一度に開花しないところが奥ゆかしいですね。ヒイラギに腹広カマキリがいました。そうなんです、カマキリママさん。生きてたんですね。少し艶がなくなったような気もしますが、これでオスだったら爆笑ものですけどね。メスに違いないと思います。暖かいからでしょうか。元気に木登りを始めました。連日創作活動をしてたんですが、全く気配もわからなかったんですね。動かないでじっとしてたんでしょうか。ヒラターブの仲間でしょうか。今日は暖かいのでアブがやってきてますね。今度は黒っぽいのが現れました。アブでしょうか、ハチでしょうか。ママさんは卵を産もうとしてるんでしょうか。どんどん登っていっているようです。花アブのカップルを発見しました。これは二星ヒラターブっぽいですね。花アブはメスの方が目が離れていると言われるんですが、本当のようですね。うちのデルフィニウム、2日に一度は水やりが必要なようですね。今日も水やりしました。アリウムピンクジュエル、小さな可愛らしい目が出てきました。穏やかでいい日和になりましたね。南天の赤い実は相変わらずツヤツヤです。シンフォリカルポスのピンクの実は少し風に揺れています。丸尾です。まぶしいね、またはごめんねをしております。香箱座りをしながらの昼寝も得意中の得意ですね。今日は気分がいいですね。今日はこの辺で、バイバイにゃん。